た日のようにまだ強くなりたいと願ってた。そのために必要な勇気を探し求めていた。残酷な運命が定まってるとして、それがいつの日か僕の前に現れるとして、ただ一瞬この一瞬息が泣きよならばどうでもいいと思えた。その
みたいの皮をむき出して幾千層さよなら浴衣を得ない、何を失ったとって忘れない、悔しさも屈辱も目に飾って、チップを切り裂いて、焦点を仰いで飛び立った、どしへ後悔も嫌をなく必然必然、立ち木のには眩しすぎた未来へ赤け、
めくよ。それでも続くの、ついさき旅。